早くも馬群が固まってまいりまして、3コーナーカーブへ。先頭は12番のキャッスルトップ1馬身半のリード、2番手追走は11番ロードシュトロームで3コーナー。外から動いていくのは人気の一角13番ゴッドセレクションと7番のウェルドーン、あとは2番のリプレイ坂、内につけて残り600を通過。1馬身され6番のブライトフラッグ、その外に10番のスマッシャーといった展開。この辺りで馬群がひしめき合ってまいりました。各馬一段となって4コーナーカーブから直線コースへ。先頭まだまだキャッスルトップ、しかし差が詰まってくる。外はロードストローブ、最優勝追走はリプレーザ、そしてゴッドセレクションとベルドン、2頭が合わせ馬で追い込んでくる。前を捉えきれるかどうか。そしてオースト10番のスマッシャー懸命に猛追、しかし前とはまだ差がある。先頭わずかにキャッスルトップ、差を詰めるゴッドセレクションとベルドン、内からはリプレーザ、さらにはスマッシャーですが、なんとなんと12番のキャッスルトップでゴールイン。これは恐れ入りました。勝ったのは12番人気船橋所属のキャッスルトップ、そして2番手はゴッドセレクションとベルドン。この2頭の争い、第23回ジャパンダートダービー G1 制しましたのは伏兵キャッスルトップ。確定までお待ちください。